よいしょ。わあ、血の跡がすごいなこれ。東堂くんの。よいしょ。わあ、生松ちゃん。大丈夫かな。わあ。生松ちゃんに手出すな。ほう。誰が来るかと思うとる。お前とはな。てっきり平助が土方のとこ行くと思うとったが。何をしている。わ、伊藤のところへ向かったんじゃないのか。ずっとなんでここにいるんだろう。安心せえ。平助がお前らの患者やったっちゅうことは、わしの胸にしまっとく。え、いいの？伊藤さんのこと慕ってるんじゃないの？それより一緒に酒でも飲めんか。どういうつもりだ。取引したんや、あんたらと。取引？なんだと。伊藤藩は泥船、この前とわしも五両英治も坂本龍馬に栄養に利用されてしまいや。ああ、分かってんだ。ならいっそ長州にでも雇ってもらった方がええや思うてな。長州だと。お前らカズラとつながりあるみたいやねえか。まあわしと五番隊の連中面倒を見てもらえるよう取り継いでもらえへんやろか。いいのそんなことして。お前それとも平助みたいにここでわしにもてあそばれるだけもてあそばれて捨てられるか、好きな方を選べや。もうやめて。ちょっともうきっしょい。やっぱ女子の汗は口に合わん。まあ気持ち悪い。相手するが平助みたいな若い男に限るわ。おう龍馬、龍馬も怒っとる。お前がゲスでよかった。うん、口封じのためじゃない。何の躊躇もなくお前を殺すことができる。え、殺すの。ああ、生松ちゃんちょっと逃げて今のうちに。やる気なんか。答えるまでもね。そうか、残念や。こないなところで割るほどの男殺る人はないやけどな。うお、この人銃使うの。あの犬池三郎を殺した銃や坂本龍馬って男にもろたもん。なんだと。自動装填式大口径弾、最新の軍学兵器の前じゃ。いい銃だ。え、かっこいい。もらえないのかなこれ。それを証明したるわ。武田さんやったらもらえるかな。ならその銃仇の一つという。仇を取るか。じゃあ一瞬や。勝負は一瞬で決まる。死ぬ覚悟はできとんな。いつでも見せる。お来い。死んだらぜこのボケや。あ、外でやんのね。さすがに生松ちゃんも見てる。よいしょ。これで終わりだ。よっしゃ、武田さん倒れた。よしよし、体力削ったぞ。たまらんな。よしよし、ヒートアクションを使っていこうね。でもさすがに強いな武田さん。体力全然減らねえわ。よっしゃ、いいよ、いいとこまで削れたんじゃない。あ、ちょっとメラメラしてきちゃった武田さんが。怖いなこれは。よし、いいよ龍馬、あともうちょいだね。よし、お、大使の力でいけるんじゃないか。よっしゃー、
銃もらえた。勝ったぞ。え、これ武田さん死んじゃったの？あ、東堂くんは？お前ら。間に合わなかったか。何してるんだ、起きた。東堂平助はここ油工事で新選組に襲われ、武田官流祭と共に御領絵師として死んだことにする。ああ、そういうことにするの？なんだと。どういうことなんだ。それが平助の遺言や。そうしてくれって言ってたの？平助は自分が新選組の患者やということを伊藤に悟られんようにするため、うん、ここに遺体を運んでくれと。東堂くん。あいつは最後まで近藤さんから与えられた使命を守ったんや。かっこよすぎる。もう後戻りはできひんで、はじめちゃん。わあ、沖田さん、お別ればっかだな。坂本龍馬ははじめちゃんに譲ったろ。うん。せやけど万が一あんたが兄弟に情が移ったりした時は、躊躇なくわしが二人の坂本龍馬を斬る。それでええな。ああ、うん、明日の夜全てに決着をつける。坂本龍馬の歴史は大宮で終わらせる。絶対に。坂本龍馬をおびき出す大宮の会合は明日の夜開かれる。まだ時間はあるし、何が起こるかわからん。十分に準備しよう。ん？あ、お龍ちゃん。はじめさん、ちょっと聞いて。どうしたの？どうした？明日の夜やけど、先にうちが女中として大宮に潜り込んどきます。うん。何？でも危なくない？中の様子が落ち着いたら、うちが土間からのろしをあげます。あ、のろしね。打ち入りの時はそれを合図に。お前は大丈夫なのかね。大丈夫やって。これくらいしかうちには協力できひんから。すまないお龍、助かるぞ。お願いね。じゃあまだ明日の夜まで時間があるようやし、準備するなら今のうちにしててや。よし、じゃあもう行くか。大宮へ向かおう。準備は整った。出発まで休もう。いや、もうそろそろ兄弟と決着つける時か。よし、そろそろ大宮へ出発だ。行くか、龍馬。斉藤藩？斉藤藩はいますか？あ、生松ちゃん、どうした？生松か。どうした？桂藩から伝言を預かってたのでお伝えに来たんどす。ああ、桂さん。大宮での会合必ず参加すると。そっかそっか。そうか、わかった。東堂藩のことは残念どした。桂藩もお悔やみ申し上げてます。うん。斉藤藩もどうかお気をつけて。あ、いいえ、生松ちゃんもね。失礼します。生松、ありがとうな。ね、ありがとう。気をつけてね。いよいよ準備が整ったな。西郷も桂もそろそろ大宮に着く頃か。いや、緊張してきた。お、二人ともいるね。お、西郷さんも来てたんですか。罠かもしれないのに、さすが。怖いもの知らずですね。打ち解けたね、二人も。二人の坂本龍馬、おもろそうな話じゃないか。
そういうお前も興味あるんとちゃうか。ええ、興味津々って感じで。あ、興味津々か。飲んで大丈夫なんですか？何が起きるか分かりませんよ。なら、なおのこと飲まんとな。そうか。お前も飲め。せっかくだけど、遠慮しておきます。桂さんは飲まない派ね。昨日の晩に俺の女がちょっとした騒動に巻き込まれちゃいましたね。生松ちゃんって桂さんと、一晩中解放してたもんだから、体調が悪くて。そっかそっか。すごい仲良しなんだ、じゃあ二人って。集まってるな。うん、中岡さんだ。どうも。どうなんや。坂本龍馬来るんか。さあな。だが来るとすれば、そろそろなはずなんだが。遅刻かこれ。え、これどっち？あ、来たよ。お前が。お、あの部屋か。連中がいる場所は。あれ、なんかこのシーン、 あれだ、オープニングっていうか一番初めにムービー見たところこれか。何や、雨か。雨だったもんね、確か。うわ、物音がごまかせる。ここでやっとつながるんだ。いろんなことがあったな、今まで。合図だ。お、合図上がった。行くぞ。龍馬、すごい雨だな。沖田さんだ。行くか。土方さんもね。長倉さん。いよいよ。緊張するね、なんか。行くで。よし。わあ。暴れがいがあるってもんやで。ってボケのおしゃべりはええ、真面目にやれ。長倉さんはずっと真面目だったな。硬派な人よね。わあ、土方さん。ここは私たちに任せて、君も行け。行こう行こう。うわ、坂本龍馬は上の階や。ああ、分かった。急ごう急ごう。よっしゃ、探すか。よし、戦わないとね。めちゃくちゃおるな。いや、でも音瀬さんが何してもいいって言ってたから安心して暴れられるね。正直寺田屋の時は正直ちょっと申し訳なさが付きまとってたからな。2階に来たよ。静まり返ってるね。うわっ、誰ぜよ。おまんは
お、中岡さん大丈夫？不思議な話もあったもんやな。時代を動かすはずの男が時代遅れの男に切られ死ぬ。しかもこの世に存在しないはずのもう一人の自分に切られることになるんやからな。なあ、坂本龍馬さんよ。龍馬のこと分かってたの？この人は誰だったの？これがもう一人の坂本龍馬。この人が龍馬だったの？中岡、大丈夫？中岡さん、全部見抜かれていた。あ、バレてたの？こっちの仕掛けた罠を逆手に取られた。マジか。何？外は見回り組で包囲されてる。まあだろうね、佐々木さんがいるから。西郷と桂はなんとか逃がしたが。あ、逃げれた？おら、このざまだ。中岡さん、しっかりしろ。中岡、無駄だ。わあ、きついな。やっぱりお前だったんだな。おう、久しぶりだな、龍馬。再会したね。戦争を阻止する大政奉還、それに帝暗殺計画の阻止、先回りしたはずが全部お前に食い止められた。まあ頑張ったからね。そりゃ本当にすごいやつだよお前は。どうした？言いたいことがたくさんあるんじゃないのか？どうして俺が東洋のおやっさんを殺させたのか、どうしてその時俺は自らの名を坂本龍馬と名乗ったのか、そしてどうして俺は竹地半平太の名を捨て坂本龍馬という人間になったのか。いや、聞きたいことしかねえよ。知りたいんじゃないのか、龍馬。龍馬、大丈夫？その前に一つを教えてくれ。なんだ？本当によ、今俺の目の前にいるのは竹地半平太なのかよ。なんだと？あんた鏡で自分の顔を見てるか？一体何があったんだよ。え？どうしたらそんなになっちまうんだよ、兄弟！うわ！俺は今からあんたを切る。あんたが俺の名を語っていると確信した時から決めていた。うん。だが、何なんだこの気持ちは。なんでそんな姿で俺の前にやってきたんだよ、龍馬。え、兄弟、何があったの？見ただけで俺にはあんたがどんな思いでここにやってきたのかが全部分かっちまう。まあ、そんな自分が悔しい。俺はあんたが憎いんだ。憎いまま切らしてくれよ、兄弟！うわぁ、兄弟。今日ここ大宮で坂本龍馬という男は死んだ。坂本龍馬の伝説は幕を閉じたんだ。何言ってんだお前。残念だが今お前に殺されるわけにはいかない。お前には
最後の仕事をしてもらう必要があるからな。え、最後の仕事？何わけのわかんねえこと言ってんだおい。何言ってんの兄弟。おい、どこ行くんだ。土佐で待つ。え、土佐？全てはそこでわかる。待てよおい、待てっつってんだ。たけし、たけし。え、行っちゃうよ龍馬。はじめちゃん、急に五両エジも見回り組の連中も姿を消した。どないなっとるんや。ん、中岡。あの中岡さん、あれが坂本龍馬。フォトグラフの男やない。うん、全くの別人や。おい、はじめちゃん、どういうことや。一体ここで何があったんや。説明せえ、はじめちゃん。龍馬。坂本龍馬は死んだ。坂本龍馬という男は死んだんだ。今日この時間、この場所で。近藤勇が残した最後の策。うわ、それは藤堂平助を五両絵師に潜入させることだ。命を落とした藤堂の働きで長州、薩摩、土佐の代表が一堂に集うことを知る龍馬たち、そして長い旅の途中で生まれた仲間たちが集い、坂本龍馬を大宮へおびき出すべく力を合わせる。うん、倒れる仲間たち。うわ、お別れが。多くの犠牲を重ね、うん、別れが多かったね。もう一人の坂本龍馬の正体を知る。それは変わり果てた竹地半平太だった。兄弟。土佐で待つ。竹地はその言葉を残し龍馬のもとを去るのだった。決着の時は近い。最終章、夜明け。もう最終章か。なんかいろんなことがありすぎて心が、ああ。龍馬。もう今日の町ともお別れやな。あ、沖田さん、土佐に行く準備はできとんのか。はじめちゃん、そっか、行かないとね、土佐に。ああ、俺はいつでもいい。もともとこの町で生きていた斎藤はじめとしての生活は偽りのものだ。まあそうだけど、別れを惜しむほどのものでもない。お涼ちゃんは、あの子はどないするの。沖田さん、どうもこうもない。あいつだってこれ以上今日の町に束縛される必要はないんだ。まあそうだけど、これからは好きな場所に行き好きなように生きる権利がある。うん、まあな。せやけどあの子にとってはそれがあの寺田屋なんとちゃうが。せやからお前を探っていたことがバレた後も逃げ出さんとあの場所でお前のことを待ち続けた。そやろ。沖田さんの理解度高っ。お涼ちゃんはな、うん、わしらと同じや。本当の自分とはちゃう、もう一人の自分を演じて生きていかなあかん立場やった。
そうだね。わし思うんや、本当の姿と仮の姿、そのどっちもがほんまの自分自身なんやと。せやからあの子にとっちゃ斎藤はじめに惚れ、斎藤はじめの背中を追った日々は偽りない日々やったんや。はじめちゃん、斎藤はじめとしてのお前は決して偽りなんかやなかった、うん、斎藤はじめはこの時代この瞬間確かに新選組三番隊隊長として生きてたんや。この今日でそれを偽りの一言で捨ててまってはあかん。いやめちゃくちゃいいこと言ってくれるな沖田さん。ちゃんと最後のお別れくらいしてきえ。出立は明日の朝や、まだ間に合う。うん、ああ分かった。ありがとうな沖田の兄さん。沖田の兄さん、なんやす兄さんって。あんたにはずっと救われてきたね。本当だよ、俺にとってあんたは兄弟みたいなもんだ。泣きそうだねえ、や少し恥ずかしいの。まあ、とにかくちゃんと最後のけじめくらいつけてこいや。ありがとうね、背中押してくれて。かっけえよ沖田さん。なんか新選組の人ね、いろんな人がいたけど、私やっぱ沖田さんがすごい好きですうん、沖田さん。はじめちゃん、お寮ちゃんとのお別れは済んだんか。あ、まだまだまだ。いや、これから行くよ。まだだ。なら、はよ行ってこいや。男やったら最後のけじめつけてこなあかんで。いや、かっこいい。ちゃんと行くんやで、兄さん。あれ、これ土方さん、もしかして土方さんだ。私はもうこれで今日を見納めと考えている。見納め？出発は明日だ。はい。君もやり残しがないようにしておけ。わかりました。いやでも大使もすごい減っちゃったな。長倉さん。では斎藤、土佐へ立つまでもうあんまりないんや。うん。後悔せんようにすんやで。そうね。挨拶しに行くか。